菜です。12歳の中学1年生です。名古屋を中心に活動していて、たまに関西や関東の方でも歌わせていただいてます。今日で生音ライブに出るのは3回目です。皆さん楽しんでいってください。よろしくお願いします。1曲目はゆうりさんのドライフラワーです。では聴いてください。私じゃなくていいね、余裕のない二人だってし、気づけば喧嘩ばかりしてさ、ごめんね。ずっと話そうと思った、きっと私たち合わないで、二人きりしかいない部屋でさ、あなたばかり話していたよね。もしいつかどこかでたら今日のことを笑ってくれるかな。理由もちゃんと話せないけれど、あなたが眠った後に泣くのは嫌。声も顔も不器用なとこも私ばかりなんて言葉もなくなった。あんなに悲しい別れでも時間が経てば忘れる。新しい人と並ぶ君はちゃんとうまくやれているのかな。もう顔も見たくないからさ、変に連絡してこないで都合がいいのは変わってないんだね。でも無視できずにまた少し返事。声も顔も不器用なとこも多分今も嫌いじゃないの。ドライフラワーみたく時間経てばきっと色あせる。月明かりに魔物が揺れている。きっと私もどうかしている。暗闇に色彩が浮かぶ。赤き藍色が胸の奥、ずっとあなたの名前を呼ぶ。好きという気持ちまだ変わる。声も顔も不器用なとこも全部大嫌いだよ。まだ枯れない花を君に添えてさ、ずっと抱えてよ。
がとうございます。